明日の洗濯情報をお送りします。まずは天気分布から確認していきます。太平洋側を中心に日差しが届いて朝から洗濯物を干すことができそうです。一方低気圧前線が接近していきますので西から天気が下り坂です。九州の北部のエリア東の海岸を中心に雨の降り出すところが増えていきそうです。夕方以降になりますと中国地方西部でも雨雲が広がってくるところがありそうですので最新情報を確認し空の変化に気をつけてお過ごしください。その他関東北部でもにわか雨が心配です。では洗濯できるかどうかお送りしていきます。明日のお洗濯情報です。広島や福岡ですとにわか雨のある変わりやすい天気ですので部屋干しが安心です。同様に沖縄も心配な予想となっています。一方大阪でしたり名古屋、東京それ以外の地域でも日差しが届いて洗濯物を外干しできそうです。日差しを有効に活用してください。詳しい内容はアプリウェザーニュースからもご覧いただけます。ぜひご利用ください。